ジェフ千葉、ここからだ。おおおジェフ、おおおおおおジェフ、おあいあいあい、おおおジェフ、おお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 おレッツゴージェフ、俺ジェフ、俺ジェフ、ジェフ泣いて勝利を目指せ、俺ジェフ、俺ジェフ、ジェフ泣いて勝利をつかめ、アイオオオジェフ、オオオオオオオジェフ、オアイオアイオオオジェフ、オオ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 、レッツゴージェフ、俺ジェフ、俺ジェフ、ジェフ泣いて勝利を目指せ、俺ジェフ、俺ジェフ、ジェフ泣いて勝利をつかめ、ダダダダ、アイ。はい、ということで、お待たせしました、うん、本当に長らくお待たせいたしました。ジェフに関わる全ての皆様、とりわけジェフサポーターの皆様、本当におめでとうございます。そしてありがとうございます。今シーズン初勝利をつかむことになりました。いやー嬉しいじゃないですか。嬉しい。お待たせしました。本当今シーズン初勝利を挙げてくれました、東洋アウェイの地で、うん、いや福岡さんに見事1対0の勝利ということでね、千葉よしお本当に今シーズンようやくかと、まあ、あのジェフサポーターもそうですけども、僕自身だってジェフサポーターなんだ。お待たせしました。本当に、ね、お待たせされました。そうだな、この番組上では俺が一番待ってたわ、うんうん、だからねジェフサポーターの皆さんの喜びがすごいわかります。今シーズン初勝利本当に嬉しい。勝つってこんなにいいんだなっていうぐらい本当に感動するような試合でございました。今日は語ることいっぱいあるぞ。お、今まで勝ちがなかった我々、うん、5試合を経て1試合も勝ってなかった我々が、うん、今シーズン初めて掴んだ勝ちなわけですけど、初めてとは思えないぐらい今日に関しては福岡さんに対して完勝いたしました。はい、危ないシーンなかったですもんね。いや、ぶっちゃけて言ってしまうと本当にほぼほぼ危ないシーンはなかったです。まあ、もちろん肝を冷やすシーンはね、後半の立ち上がりとかもあったはあったんですけど、それでも基本的にはこの試合はジェフの完勝、うんうん、まあ、福岡さんがちょっとね今シーズンあの我々と同じく調子を落としてるってところもあるんですけど、でもそれでもちょっとこの試合はね嬉しい嬉しい、 あんま笑っちゃいけないよねやっぱね、まあ、笑っちゃいけないんだけど、やっぱ完勝だったっていうね、完勝だったって完勝だったってところがねやっぱりあんま違う嬉しいんだよ、嬉しいんだよ、そう嬉しいんだよ、今日ぐらい喜ばせてくれよね。だってもう6試合目で初勝利したんだから。ただね、この6試合目の初勝利に向けてやっぱ波乱万丈なことが今試合、この試合もありました、うん、というのもウォーミングアップ中に、はい、佐藤優斗選手がキャプテンが怪我で離脱。ピンチですよ。デーピンチだよ。デーピンチです。デーピンチ。しかし試合前にエジリ監督が言ってました、うん、ジェフは今怪我人が多い状況ですけども、どの選手にも全幅の信頼を寄せている、うん、誰が出ても今のジェフのサッカーを遜色なく行える、うん、そういう選手たちは集まってる、だから私は心配していない。その言葉通り、佐坂ちゃん、待て、誰々しい、待て待ていろいろ待て、うん、あの、田坂ちゃん、いや、だから違う、もう一回言ってってことじゃないから。あ、そうなの。田坂さん、あ、田坂選手がね、そう、田坂ちゃん選手が、田坂ちゃんっていう人みたいになっちゃうから。あ、そうか、のーちゃん、そうか、そうか、ごめん田坂選手ちゃんがのーちゃん、なんつってんだろあ、怒られるな、これな。この田坂選手っていうのは今まであの右サイド系の選手、要はサイドの選手だと思ったんですけど、今回はそのままボランチの位置に入りまして、本当につなぎ役、守備も体張って、本当に素晴らしい活躍でした。本当急遽出たと思えないぐらい気の利いたプレーの連続でした。だ、結果として優斗選手が怪我してくれてよかったとかいうわけではなくて、あの層の厚さをね、ちゃんと証明できた試合でもございました。控えじゃねえぞって、そうそう、みんなで戦うんだぞっていうね、チーム一丸になってた証だね。他にもね、あのエベルトさん、うん、エベルトさんがねいてくれたおかげで今日完封したと言っても過言ではないぐらい無双してましたね。エベルト無双、そうそう、エベルト無双、エベルト無双そういう名前みたいになっちゃう、うん、今日ダメだ俺、うん、ダメじゃないと思うよエベルト無双なんで
でもう一回言ったの。でさらにね活躍、これはねあのやっぱりねもう一人挙げときたいんですけども、はい、まだまだまだよまだよ、決勝点を挙げた茶島選手まだよ、言うなまだよまだよ、あの今日に関してはねもう一人先発に名を連ねてくれた工藤浩平選手です。はいはいはい、本当に汗をかいてくれました。あのねあの決勝点を挙げた茶島選手と交代でピッチを去るんですけど、それまで本当に縦横無尽に守備で人が足りないと見るや否や戻り、で攻撃のスペースを埋め、さらに気の利いた駆け上がり、本当にねチームのために汗をかける選手とはこのことだなっていうぐらい本当に素晴らしい活躍でした。逆にあの工藤浩平選手がいたからこそ代わりに入った茶島選手があんなに生き生きしたかもしれない。まさにこれもチームが一丸になった、先発だろうが途中出場だろうがチームのために気持ちを一つにして頑張るっていう気持ちはね本当にこの試合全選手から感じることができました。そして最後お待たせしました。お待たせしました。いやさっき言ってたでしょ。お待たせしました。誰だろうなってなんない。お待たせしました。ということでこの試合個人的な MVP ですけども茶島選手、素晴らしいフリーキックの決勝弾でございました。素晴らしかったですね。本当に気持ちを感じたフリーキックでした。まあ、サッカー的な話をするとその何分か前に同じような位置で矢田朝日選手がねフリーキック左足で蹴ってそれが布石になったから右足で蹴った茶島選手に対して相手のキーパーが反応できなかったとかあったんですけども、試合後のコメントでやっぱりあの茶島選手が言ってましたけど、あの優也選手ゴールキーパーの優也選手が相手のキーパーちょっと寄ってるからニアサイドに巻けば入るぞって言われてたらしいんですよ。でその通り蹴って入った。だここもチーム一丸だよね。一番最後尾から見ててゴールキーパーがアドバイスをしてそれ通り表現して蹴って現にゴールが決まったわけですよ。すごい。しかもその後に喜び方がさ、気持ちの入ったゴールパフォーマンスというかね、ゴールパフォーマンスじゃないもんねあれね、本当にみんなと喜びを分かち合いに行った、真っ先にねゴール裏に駆け寄っていってこうジェフのねエンブレムをこう何度も何度も俺たち終わってないんだ、俺たちがジェフなんだいう強い気持ちをこう表したようなゴールパフォーマンス、しかもそこに控え選手がなだれ込んでみんな笑顔であのゴールを祝福する、いいないいないいな、福岡に行きたかったな。ただやっぱりね茶島選手一つだけ心配、おっさんは、はい、あのねダゾーンで僕観戦したんだけど、はい、茶島選手がヒーローインタビューみたいな形でね呼ばれたの、はいはいはい、でねすごくあのこの苦しい状況で監督の解任とかもいろいろありましたけども、ここからやっぱり行くんだみたいなコメントを本当力強いコメントを残してくださったんだけど、そういいコメントなんだけど、僕が言いたいのはここからよ、はい、茶島選手さ、はい、花粉症かな。ああそういえばなんかいやそういえばなんかどうでもいいそんなところ、あのね数えたんすよ1分ぐらいの、なんで1日数えたの、1分ぐらいの選手コメントの間になんとね13回もくしゃみしてる。あ、まあ結構だ、じゃあ花粉症だよ。あくしゃみじゃねえや、なんと13回もあの鼻をすすってんの。あ結構だな、花粉症だよじゃあ。これは心平、怪我から復帰して決勝弾上げてくれた茶島選手、花粉症の時期辛いと思いますけども、ただ我々花粉の色みたいなユニフォームなんでまだまだ旋風を起こしていきたいな。花粉の勝ったからって何言ってもいいってことじゃないから本当に全然反省しねえや。はい、というわけで次の予想していこう、はい、なんと今日から連戦が始まっておりました、うん、今年初めての平日ナイターFC 琉球戦がございます。 FC 琉球さんはですね、昨シーズン J3 で優勝しまして圧倒的な強さ で今シーズン上がってきて、しかも今シーズン好調で琉球さんは首位ですよ。簡単に勝てるなんて思ってません。ただね我々この試合最下位からスタートしたじゃないですか。そうですね。で見事に勝ったじゃないですか、うん、次首位争いをしている琉球さんに勝ったらこの自信みたいなものがもっと深まるから、ここはゼガヒでも勝とう勝とう勝とう、ちゅうわけで、勝ちの予想だけをしていきましょう。よっしゃい、はい、坂君、うん、どうぞ。2対0です。
お、2-0、完封勝利。完封。なるほど。では日向くん。2-1です。お、2-1、もういいスコアじゃないか。現実的なスコアを2つ並べてきたな。でしょでしょ。さあ続いていよいよ今シーズンの予想を当てちゃう千葉よしお。お、予想いましょう。お、3-2です。結構な点の取り合い。まあ割と当てにきましたね。琉球さんだったらこれけどありえるんですよ。ありそう、ありそう、全然ありそうだもん。まあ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 、今ね、ありえそうだとか現実的にありそうだとかね、まあまあ言ってましたけども、はい、まあ正直何体なんだっていいの。は？何体なんだっていいの。おじさんはジェフが買ってくれればそれでいい。先週と言ってること違うもん。俺はロマンを追い求めて。そう言ってた、言ってた。ロマンではなく目の前の勝ち点3っていうものを追いかけなきゃいけないんだ。なんだこのジジイ。分かったか小僧。なんだと。ジジイムカつくわ本当に。だから番組の流れ上仕方なく予想はしているけども、ただこの予想が外れたとしてもジェフの勝利が揺るがないものであれば僕はそれでいいんだ。なんかずっこいんだよな。まあ実際この予想するシリーズ、はい、誰が期待してるんだと。それは言っちゃダメでしょ。うん、言っちゃいけないんだよ。それは言っちゃうね。覚悟ついたな、ついに。うん、シンプルだよ。言ったな。このコーナーって誰が見てんの。そんぐらい毎回不甲斐ない外し方をねしてるからね。だからどんだけ大外しをするかが腕の見せ所になってきてしまった千葉よしおではありますが、ただやっぱりこの試合もまず最優先はジェフの勝利。そりゃそうだ。この気持ちだけは変わらないでいって、うん、結果として希望が叶ったら、うん、いいな。嬉しいな。うん、そう、嬉しいな、うん。こんなんで勝ったらいいな。っていうようなコーナーでした。田舎っぺみたいな。はい、というわけでお送りしてきました、千葉よしおでございますけども。うん、うん、ついについに嬉しい嬉しい初勝利となりました。お待たせ、うん。本当に長かった。あのね、今こんなだから想像つかないかもしれないですけど、僕正直試合が終わった瞬間あのダゾーンのモニターの前で僕泣いてしまいました。そのぐらいあの本当にこの一戦で得たものってたったの勝ち点3ですけど、たったの1勝ですけど、本当に僕ら長いトンネルにいて喉から手が出るほど欲しかった、本当に星に欲しかった、あの待望の1勝となりました。やっぱり勝つって改めていいなと思うと同時に、次も勝ってほしいってね気持ちが今こんこんと湧き上がってきております。うん、ってことはせっかくの連戦ですよ。この連戦3連勝してやりましょうよ。勢いに乗ってやってやりましょう、やってやりましょうよ。去年できなかったですからね。そうなんだよ、そうなんだよ。だからその去年できなかった3連勝のためにも、うん、まず次の琉球さん、うん、確かにね、次節対戦する FC 琉球さんめちゃんこ強いです。すごい首位ですからね。ああ、うん、普通に考えればこの首位争いをしている FC 琉球さんに対して、うん、今最下位脱出したばかりの我々ジェフっていうのはおそらく勝率的には悪いように見えると思うんですよ、うん、でもやっぱり僕らはジェフサポーターだから、うん、やっぱりジェフの勝利を信じて疑わない人なんだから、うん、しかもね、次は我々のホーム福田西アリーナですよ。うんうん、やっぱり好き勝手させちゃいけない。もちろんもちろん、うん、もちろん FC 琉球さんをリスペクトしますし、うんうん、本当に強いし好調だと思います。でも決して僕らは臆することなくこの試合で得た自信というものを次につなげるためにね、目の前の一試合一試合を大事に戦っていくだけだと思うんで、はい、相手が J2 リーグでまだ負けてない、じゃあ初黒星を味合わせてやろうじゃないかと、そうだと思うわけですよ。ジェフサポーターの皆さん、平日ナイター本当にね仕事終わりで集まるの大変かもしれませんけど、ジェフの勝利を見に行きましょう。ということで今回もこれでお別れしましょう。今こそ心を一つに、いきますよ、俺たち。